今回は日付に関する問題の動画を撮ってみました。通算ですると5問、6問目になりますが、5問目ですが、今日の日付がた場合、その何ヶ月後かの何曜日かの指定曜日の日付を求めなさいというマクロを作ろうというものです。例えば、これは6月1日とした場合、今日が6月1日とした場合の、例えば12ヶ月後、これは入力規制によるリスト操作で入力できるようにしておりますけども、12ヶ月後、この土曜日、これは、曜日に対する数字がありますので、何を選ぶと土曜日ということで表現できるようにしております。で、6月1日の12ヶ月後の土曜日はということで実行しています。そうすると、2022年の6月4日土曜日ということになります。このようなマクロを作ろうという問題です。次の問題が、これは週単位の集計ということです。このような1ヶ月のデータが入っている表がありまして、これは2021年の1月分のデータですけれども、これの週ごとの合計金額を出そうというマクロを作ろうというものです。実行してみます。と、このように第1週から第6週、週ごとの合計が求められます。これが合っているかどうかというのは、Excel の合計でわかります。1月の第1週というのは1日2日になりますので、これを選択して、こちらの合計を見ると11万5600円になっています。計算した結果も11万5600円だった。第2週はというと、3日から9日になりますので、こちらの合計を見てみますと、200万9000円。こちらも200万9000円となっております。このように、第1週から第6週までの各週ごとの合計が出せるようなマクロを作ろうというものです。今回は以上です。